こんにちは、特急ハトポです。今日はカラスのスーパーウニウニちゃんの鳴き声についてご紹介したいと思います。いたずらカラスのスーパーウニウニ。皆さん知っていましたか？カラスってたくさんの鳴き方を使い分けて仲間と会話するんだそうです。ってことで、今日のウニウニちゃんはどんな風に鳴いてるのか行ってみよう。はい、今日はカラスの鳴き声特集でした。他にもいろんな鳴き方をするんですけど、同じカーカーって鳴く感じでも回数によって意味があるんだそう。1回はね、挨拶らしいです。3回は安心していて、4回5回と鳴くとなんと警戒してるんですって。でも可愛く5回鳴く時もあるしな。悩ましい。いかがでしたか？これであなたもウニウニちゃんと会話ができますね。なんといってもおっさんくさいおわーとかあおーとかいう声、可愛くないですか？またねー。